いや待って、空にめっちゃさ、なんか空見なとか思ってる。やっば、これミサイルミサイル来るよ。ほら、雷爆発しそう。寝ようとしてる。草が爆発して。落としちゃった。あ、なんかちょっと眠たくなってきたか。あくびしてんの？ここにいます。いっぱい歩いたしね。眠い。いつもあったんだね。遅い時で一番遅い時で10時ぐらいが一番遅いの。さすがに11時まではいいかな。やっぱりおい、レスすんな。爆発しよう。ルート君が怒っちゃった。君が怒った。プリン食べとった。プリンが爆発しただって。プリン大爆発。違う、プリンこの子とかに食べられたんだよ。プリンを食べて、あれルートさんも大爆発。